せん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 始まるよ。なにこれ。北海道からね、お土産で届いたの。チーズ王国やで。ね、すごいいっぱいチーズ入ってるよね。チーズだらけやで、これ。ねえ。今日から当分チーズやな。その勢いでしょ。ねえ。すげえ。なんかね、チーズを小さく切って、なんかおかかと一緒におにぎりにすると美味しいんだって。あ、それ美味しそう。ね、食べたことないけど美味しそうだよね。絶対うまいでしょ。早速やりますか。あ、今、うん、ちょっと小腹空いてきてるでしょ。まあなんか俺しか言えないからしちゃってるけど。ちょっと握りましょうか。あ、握ってくれるんですか。もちろんもちろん。じゃあやりましょうか。やりましょう。はい。つんちゃん今からおかかおにぎりです。肝心のチーズが抜けてるよ。お土産でいただいたの。そう、またおにぎり顔で握りたいんでしょ。まあな、やめときなって。後でたっぷりスンスンしてください。このチーズを使って作るんだね。手怪我しないように気をつけてね。チーズを切り終えたところで、つんちゃんもおやついただきました。食後の毛づくろいは重要です。にゃお。じゃあ炊きたてのご飯の中に、うん、チーズとおかかと醤油を入れて混ぜていきます。はい、結構たっぷり切りました。たっぷりいきますよ。チーズおかかやもん。はい、かつお節どーん。あ、いい香り。本当だね。うん、そこに醤油を入れていきます。はい、回しかけていくような感じ。はい、混ぜます。はいよ。美味しそう。香りが広がるね、チーズとカツオの。こぼしたぞ。力はあまり込めてません。優しい気持ちで。顔で握ってるんですか。うわ、出たよ。できました。あ、ありがとうございます。もう包まないです、こうです。はい、以上。つんちゃん来たよ。いしょっと。おお、結構チーズ入れたね。お、カツオの香りが食欲をそそるね。ああ、カツオはやっぱりいいね。いただきます。ちょっとくたびれちゃった海苔が。お食事中のとこごめんなさい。お父さん、ちょっといい？あの、つんちゃんの絵がちょっと斜めになってるんですけど、あの、お父さん、ちょっといい？ちょっと？やばい、すごい倒れ出してきた。優しく包みすぎた。お父さん、聞こえてます？お、つんちゃん。お、お食事中のとこごめん、ちょっといい？あ、スースーしながら伝えるね。あの、後ろのね、つんちゃんのね、絵がちょっと斜めになってるのが気になるんだわ。うん、っていうか、口の周りなんかえらいことになってるよ。お弁当ずっとついてますよ。これもつくよ。だってポロポロやもん。優しく包みすぎたらこうなるってこと。食べ終わってからでいいから直してね。うん、ちょっとなんか汚らしい感じになって申し訳ない。今度はもうちょっと固く結びます。はい。あったかいうち。ありがとう。ああ、食べ終わったら貼り直すって言ってたのに、もっと斜めてるじゃんか。お父さんが絵を貼り直してくれてます。
いやー、よかったよかった。あのままでと皆さんも気になりますもんね。お母さんは夜ご飯の準備を始めました。それでは行ってみましょう。今日の夕食は何かしら。今日はね、もうあの先生はしません、すいません、うっさーうっさーうっさー、先生しますよ、うっさー。最後までご視聴いただきありがとうございます。とても嬉しいです。引き続きツンの成長を一緒に見守っていただけたら幸いです。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。